緊張するな、なんか。よろしくお願いします。あ、もう始まってますか。小初心です。名前の由来、心はですね、志高く生きてほしいという思いが込められた名前です。ニックネーム、心、心くん、こうくん、はい。誕生日は、2000年11月9日生まれです。大型です。チャームポイント、うん、これね、難しいんですよ。チャームポイント、なんだろうな、笑った時のシワ、自分を性格で表すと、ストイックかつ、おっちょこっちょい。口癖、何々というかです。得意なスポーツは、ずっとダンスやってたんですけど、まあ水泳、バスケは好きでやってます。趣味、趣味、それこそバスケですね。趣味です。ちょっとした特技、ちょっとした特技は、昔は逆立ちとか言ってたんですけど、今はなんだろうな、競歩の真似。自分の体でお気に入りの部位は、上半身です。得意料理は、難しい、目玉焼きです。好きな食べ物、沖縄そばです。美味しいです。好きなおにぎりの具は、鮭と昆布です。好きな色、やっぱシンプル、黒、白。自分の取説1行目、むずいな、急に。自分の取説1行目は、人見知りなのでよろしくお願いします。自分の敵、三種の神器、生活を便利にするアイテム、生活を便利にするアイテム3種、生活を便利、まず携帯とかでもいいんですよね。携帯、イヤホン、プロテイン。え、はい、これはいけますよ、はい、よーい、スタート。俺は絵うまいんで、ちゃんと特徴捉えるんですよ。もうできました。です。はい。何も言ってないですね。ありがとうございます。はい。尊敬する淳さんです。理由に、とにかく本当に人間性もそうですけど、歌がすごく憧れ持ってます。 EXPG 時代の思い出、 EXPG 時代の時にボーカルを習い始めたので、すごい最初にボーカルとして立ったステージは覚えてます。好き、得意なジャンルは、僕はブレイクダンスとロックダンスを主にメインでやってます。なりたいと思ったきっかけは、グローバルジャパンチャレンジっていうオーディションに行って EXPG に入らせていただいた時に、もうここで僕はアーティストになろうと決めました。初めて立ったステージ、これは小学1年2年のどこかの夏祭り、地区の夏祭りでしたね。ダンスの振り付けを覚える方法は、もうひたすらやるのと、こっちがここよく間違えるなってなったら、そこをちゃんと意識して、そこだけ踊ったりします。一番好きなご飯のお供、ご飯ですよみたいなのですか。納豆です。好きな食べ物は最初に食べます。自分の出身地の自慢、魚がよく釣れる。好きだった給食、沖縄そばです。子供の頃の夢はダンスの先生になるです。アーティストじゃなかったらやってみたい職業、バーテンダーです。好きなんですよ。一番落ち着く場所、
やっぱどこだろうな。家の人をダメにするソファ。最近よく聴いてるアーティストはこれな。むずいな。でもずっとよく聴いてるのは清水翔太さんですね。好きな音楽のジャンルは、いやもちろんダンスのロックでいうファンキーなのも好きですし、まあボーカルなのでバラードであったり、日本の J-POP 結構聴きます。好きな映画、SF とかですかね。あとはもうアクション、男の子っぽい感じが好きですね。好きなアニメとそのキャラクター。好きなアニメはワンピースとかヒロアカとかが好きなんですけど、キャラクターはこれむずいんだよな。ゾロですかね。キャラクター俺どうやってんだから。俺どうやってんだ。シシソンソン。自分を動物に例えるとミーアキャット。どうはもうそういうやつなんですね。次言ってくださいよ、恥ずかしいから。アイスクリームの味に例えると、なんだろう、チョコ。絶対違う。死ぬまでに一回してみたいことは、うわーこれなー、これなー、世界一周。つい集めてしまうもの、音楽機器。最近一番笑ったこと、最近一番笑ったこと、ずっと笑ってるけどな。みんなでご飯食べて、その翌日に動画とか写真とか撮ってて、それを見返した時が一番笑いました。最近泣いたこと、それこそそうですね、そのみんなとご飯した時にちょっと感動しちゃって泣いちゃいました。最近の失敗エピソードは、お酒飲むの好きなんですけど、寝る時にうがい薬やろうと思ったらもうバッてなっちゃいました。はい。幸せを感じる瞬間はステージに立ってる時ですかね。ストレス発散方法、筋トレゲーム。過去に戻るか未来に行くか。過去に戻る。三度の飯より筋トレが好きです。サイキックフィーバー、多彩。グループの自分のポジション、ボーカルです。これまでの活動で印象に残っていることは、いやーいろんなことしてきたんですけど、やっぱり武者修行っていうのが自分たちにはすごくハマるのかなと思ってます。他のメンバーに負けないこと、いやもうボーカルです。絶対負けません。メンバー内で入れ替わるならジミ君。なんで一つ上とは思えないほど の魅力が感じれるので、ジミ君です。何でもできる。今一番行きたい場所、地元、ふるさと。オフの日にしたいことは、なんだろうな、まあ、携帯見てなんかショッピングみたいな、ネットショッピングとか美味しいご飯とか食べたいですね。最近撮ったお気に入りの写真です。最近撮ったお気に入りの写真、ありました。ちょっと待ってくださいね。はい、いきます。はい、これ一番最近撮ったやつ。はい、
地球最後の日は何をしたい？全員で歌いたい。最後の晩餐何を食べたい？これむずいですね。牛肉、焼肉したい。好きな方言は？方言チムグクル。ギリギリ言える自分の秘密は、体質もあるかもしれないですけど、食べたものがすぐ顔に出ます。出来物として気をつけてます。ファッションのこだわりは、これね、俺もあんまなかったんですけど、今はもうすごい今ちょっと気になっているデザイナーの人だったり、なんかインスタグラムで見たりとかして、それを参考にして、もう自分が思うかっこいいを追求してます。お気に入りのファッションアイテムは、ピアスですかね。マイブーム、カラオケ。欠かせないルーティーンは、毎回歌う位置を練習してます。発声練習してます。必ずバッグに入れているものは、うわー、これなんだろうな、のど飴、ナイフ。つるぎくん超能力が使えるとしたら何？うわー、超能力が使えるとしたら、コミュニケーション能力。メンバーと過ごしてて一番、さっき言ったやつです、皆さん朝起きて最初にすることは、プロテイン飲みます。犬派です。パン派かご飯派？ご飯派です。アウトドア派？インドア派です。パフォーマンスする上で一番心がけていることは、誰よりも大きく踊ること。好きなゲームはシューティングゲームと、あとスマブラです。好きなフルーツ、マンゴーです。豆腐は絹派、木綿派？うわ、場合によるな絹派。最近起こったプチ事件は、イーサとご飯に行ってたんですけど、隣に行ったんですけど、その中すごいソースとかがかかってて、それを僕のズボンにバッてつけて、プチプチ。コンビニでつい寄ってしまうコーナーは、どこだ、野菜コーナーデビューしてから変わったことは、でもより、あんま面白くないな俺。よりなんかボーカルに対する思いは強くなってます。好きな季節、秋です。前世は何だったと思う？なんだろう、何でしたかね、何だったんだろうな。何だったんだろう。オケラ。カラオケのお箱。魔法の絨毯。好きなお菓子はポテチです。初対面の人に、相手のどこを一番初めに見る？目アメージングコーヒー。好きなドリンク、チョコモモです。コルギナイトの、つるぎくん。会話忘れました。よろしい？YouTube 公式チャンネルの動画、僕たちの動画ってことですね。体力測定ですかね。はい。LDH 内メンバー以外でプライベートの交流がある人。ディープスクワットの3名と、バリのマサです。メンバー
場というか、そのどこ一泊二日もったいない行ってきて、温泉ですかね、箱根、ビーフ、好きな言葉座右の銘、先ほど言いましたチムグクルという沖縄の方言の言葉です。むずいなこれ。ファンに質問したいこと、ファンに質問したいこと、でもどうなんだろう。あ、僕たちを知った、好きになったきっかけ聞きたいですね。挑戦してみたいこと、うん、まあギター弾き語りはずっとやりたいですけど難しいです。最近覚えたタイ語、パサタイ、タイ語って意味です。好きなタイ料理、カオマンガイです。タイで行きたいところはワットポー。タイに行くにあたって、意気込みや目標、まあ、そうですね、まあしっかり僕たちのスタイルだったり、まあ、魅力手のタイの皆さんに知っていただいて、タイから世界にどんどん羽ばたいていけるように、もう全力で一日も休まずぐらいのレベルで頑張りたいと思います。やったー。